し、安倍総理自身、次は金常務委員長と向き合わなければならないとの考え、またご家族をもう高齢となっている中、いちいちも早い解決に向け、あらゆるチャンスを逃すことなく、果断に行動をしていくつもりでございます。主要な役員が全員出席をさせていただきました。関係の中で一番強固ですけれども、そういった強固の、信頼関係の上に立って、核・ミサイル問題とともに拉致問題についても真の共有ができるということであります。出席をさせていただきました。金正恩委員長に対しても大きなプレッシャーになることは間違いありません。今回もですね、各関係者と訴えさせていただいた中で、4月には、安倍トランプ会談でもですね、この拉致問題について相当、詳細な、やり取りをしたというふうに聞いておりますし、また、5月末にはですね、令和の時代になって初めての国賓としてトランプ大統領が訪問します。それから6月には G20 でもまた来られます。したがって3ヶ月続けてですね、日米の首脳が会う、当然これは拉致問題についても協力についても突っ込んだ話をするわけでありますので、分かりましては大変なご協力とそのご理解いただいたことにまずその感謝をしたいと思います。このままスルーするわけには絶対いかないという、そういう強いメッセージになるというふうに思います。もちろん今佐藤副大臣が、言及したようにですね、安倍総理自身も、相互不信の殻を破って、直接向き合って拉致問題を解決するために会談をする覚悟だと、こう言ってますんで、その環境をしっかり、アメリカにもご協力をいただいて、整えていくという意味でも今回の訪米は意義は大きかったというふうに思います。特にその私の方から申し上げたかったのは、その一切の妥協なく、そのまあアメリカにおいてはその核・ミサイルを重点的な部分として一切の妥協なく進めるということと、日本においては同様にその拉致問題を一切の妥協なく、その全ての拉致被害者の即時一括帰国という、この最低限のラインを崩さぬよう進んでいくということを表明し、その理解を得たというところでございます。